日曜日の朝早く近所の干潟に行くことがあります。誰もいないお気に入りの場所に座って朝日に照らされている鳥たちを見るととても穏やかな気持ちになります。鳥たちは餌を探して食べたり水浴びをしたり水を飲んだり羽を繕ったりしています。時々喧嘩もするし鳥が上空を通過すると 緊張が走ることもありますがここには慌ただしさや不安や苛立ち憎しみや憎悪などの感覚はありません今年も夏鳥のコチ鳥が渡ってきました多くの場所からこの日この時間この干潟を選んで来てくれた偶然をどう喜べばいいのでしょう私が 平日忙しく働いているその同じ瞬間コチドリは水浴びをして羽をつくろい片足をトントンして餌を探していると思うと嬉しくなって笑ってしまいます自然の生き物は何か生産したり何か成し遂げたりはしないけど終わりのない旅を自分も彼らと一緒にしているのだと感じられるようになりました。 1>, 1週間に1日でも自然とともに過ごす時間を持つことで気持ちにゆとりができたように思います。